里崎チャンネル。こんにちは。さあ、ということでね、今車の中ですけども、今日はですね、ロッテ OB ゴルフ会っていうのはね、毎年1年に1回、サンタ杯っていうやつをですね、城詰さんと荻野忠宏で里崎と、あと、いつもはね、コミさんがずっとやってたんですけども、コミさんは早稲田の監督になりまして、今、休暇中っていうね、ゴルフにちょっと参加できないんで、今日はうちがですね、急遽、参加になって、これ毎年ね、12月にサンタ杯っていうね、だから赤の服を着てくることが条件のですね、まあ、仲良しゴルフ会がありまして、今日それをね、今、終わりましたけども、なんと、ゴルフのラウンドしてる間に、日本ハムからね、ノーテンダーに、なった。太田大使がですね、DeNA に獲得ということでね、DeNA 入団が、決まったというね、速報ニュースを、お伝えしますけども。まあだから、で、情報によるとね、推定年俸が5000万。だから1億3000万円からまあ8000万ダウンだけども、これがノーテンダーのいいところよ。だからなんか選手会がね、ちょっと怒ってたりとか、なんかネガティブなノーテンダーに対する情報は、出てましたけども、これはね、まあ客観的に見てもね、いいことしかないのよ、ノーテンダーは。万が一、本当に減額制限超えて、年俸提示されて、自由契約選びますってなった場合は、その提示最大年俸がベースになって、他のチームとのマネーゲームじゃないですけども、ちょっと自分の商品価値を落としてしまう可能性がある。このノーテンダーになった場合は、まあノーテンダーってね、横文字でかっこいい形で言ってるけども、まあ正直自由契約なんだけどね。まあ自由契約にねなった場合は、年俸提示されてないから、次獲得する球団もまあ相場がねわからないっていうところで、商品価値を落とさずに済むっていうかなりいいメリットがまああるんだよね。そうなったところで、まあ5000万っていうね、8000万ダウンだけども、まあ評価の基準としては結構高めに売れたんじゃないのかなと。正直3000万2000万になってもおかしくなかった。1億円ダウンぐらいしててもおかしくなかったと思うんだよね。で、仮にもしこれが他の球団が行くとこなくて、もう一回ハムに出戻りする場合はかなり足元見られて、いや他の球団行くとこないんでしょと、いや野球やりたかったらもううちでやるしかないですよ、2000万ぐらいどうですかみたいな、もううんと言わざるね追えない状況になってた中で、この自由契約の中、DeNA がね、手を挙げて DeNA入団っていうところでね、非常にこの、ノーテンダーの意味が非常に出た大谷にとってはかなり条件だと、個人的にはね、里崎個人的には思いますけども、かなり条件の、入団がね DeNA に、決まったんじゃ、ないのかなと思います。で、まあね、 DeNA まあ前のね動画のところで、楽天とか右がいないからいいんじゃないのかなって言ってましたけども、まあ DeNA も非常にいいところにね、太田としては入りましたね。やっぱ右のまあ代打要員もいないし、右の選手っていうのがやっぱいないんだよね。だから本当だったら伊藤とか細川とか、あとまあ千野とか、まあここら辺の若手がやっぱり出てこなきゃいけないんだけども、まあなかなかまだね出てこれてないっていうね、こう成長しきれてないっていうところで、右の代打もいないんだよね。で、結局左の今年だと楠本とか、左の代打っていうところはね、結構いいところが揃って、成長してきてるけども、まあ右の代打がいないっていうところで、この太田を獲得することによって、右の代打っていうところではかなり重宝して使えるんじゃないのかなと。しかもね、パリーグと違ってセリーグはね、ピッチャーが、打席に立つ。しかもまあ DeNA で言うと、まあ、キャッチャーが山本とか峰井、戸柱、伊藤。まあ、キャッチャーがね、ちょっと打力が劣るっていうところで、戸柱とか出た場合は、そこに右の代打がいるときに、峰井とか右の代打行っても若干壊せないよね。で、そこでまた太田がいればね、このピッチャー左に対して右の代打っていうところが使えて、非常に、いい形の戦術面で、起用っていうところは増えてくるんじゃないのかなと、思いますね。で、プラスアルファ、外国人選手、外野で言うとね、佐野、そして、桑原、で、オースティンっていうところになるけども、やっぱり守備固めとかがね、必要に、なってくるっていうところもあるし、まあ、オースティンとかね、まあ、怪我なく戦ってくれればいいけども、まあ、怪我勝ちっていうところもあるんで、そういったところでは、まあ、守備面ではね、まだ31歳、太田、まあ、打撃面でね、ちょっと今年振るわなかったところはあるけども、守備面では非常に安定的な守備がね、できるっていうところは、引き続きできると思うし、で、しかもね、右っていうところでね、まあ、オースティン代わって楠本とか左がね、外野入れればいいけども、やっぱ右使いたいっていうところにね、なかなか戦力アップできないところで、もしオースティンが怪我なんかね、したところでは、太田を、右として、外野でね、使うっていうところもありなんで、まあ非常にね、まあ楽天もいいかなと思ってましたけども、
まあ、DeNA もね、よくよく考えれば非常に戦略的にもその選手のタイプ的にも太田みたいな選手がね、まあ、いないっていうところでは非常に良かったんじゃないのかなと。でしかもね、 DeNA はあの楽天からね、藤田が戦力外になって、でまあ、デモルドリっていう形でね、横浜に帰ってきて、このベテランデーのねっていうのもまあ厚くして、まあ正直ね、戦力的には打つのはね、いい形でできてるし、でここでね、しっかりあの藤田とかこの太田とかでバックアップメンバーもあのかっちりしとくと、層の厚さっていうところが出てね、あのまあ今ね、オミクロン株っていうね、そのまた新しい第6波に向けてちょっとコロナのね、新型も来てる中で、まさか2年連続はね、起こらないと思うけども、万が一ね、またあの外国人選手の入国が遅れるとかね、ちょっと一時的に停止されてるとか、ビザの問題とかね、また起きた時にね、今年みたいに、外国人選手がまた入国できないってなってくるとね、かなり今年もね、この DeNA 外国人選手が最初入国できないっていうところでマイナスね、食らったところをね、もしそうなっても太田とかのね、戦力っていうところでは非常に何かあった時の緊急事態的に何かあった時のためにも、まあ非常にいいバランス、だったんじゃないのかなと思います。まあということでですね、今回まあこういう報道がね、でも結構まあ早めに決まったっていうところもあるし、あの何気に太田もね、セリーグに戻ってっていうところもありますけど、非常にいい形になりましたし、あとはね、まあ西川がね、ジャイアンツっていうところにね、声がかかってるともかかってないともね、なんか言ってますけども、まあジャイアンツっていうところもあるかもわかんないし、まだ秋吉のね、情報が入ってきてませんけども、まあ多分その過去の例見てても、だからあの坪井さんとかね、あとはあの村田とかの例もそうだけども、多分この西川、太田、秋吉、どこも仮に声上がらなかった場合は、多分非常に安い年俸でもう一回出戻り的に日本ハムがね、多分雇ってくれるんじゃないのかなというところはありますけども、まあ今回ね、太田は本当に5000万という形で、まあ高いね、額で売れたんでね、非常に良かったんじゃないのかなと思います。ということでね、まあ、あの、太田、DeNA、入団決定というところでね、速報を車の中からね、お伝えしました。あとはですね、ちょっと最後に、来週、12月23日、東京、そして、26日日曜日、大阪で、里崎ライブ、納会あります。チケットね、買われた方、ぜひね、楽しみにしてください。そして、まだ、買われてない方、今回はね、このストーブリーブ、ロッテの、あの問題、ね、新庄監督、このストーブリーグ、めちゃくちゃいろんな動きがある中、佐々木、情報、仕入れてます。でも、YouTube じゃ、言えません。YouTube じゃ、言えない話、ぜひ、聞きたい方は、チケットピアなど、まだね、チケット、売ってますから、ぜひね、23日、大阪、そして26日、東京、まだね、残り少なくなったような情報が来ましたけども、チケット残ってるんで、そちらでね、この年末の年忘れ野球界総決算、あんな話こんな話知りたい方は、ぜひ会場でお待ちしてますんで、ご来場ください。以上、佐々木チャンネル、速報でした。